モレ、どうも辰馬です。今日は奄美空港に来ております。僕の大学の後輩が遊びに来るってことで、今日は快晴奄美日和ってことで、観光動画、僕がね普通に案内する動画をね撮っていこうと思います。花を添えてもらおう。で早速到着口なんですが、今日はいい天気じゃ。ようこそ。朝早くからお疲れ様です。お疲れ様です。朝早くから今日いい天気。今朝見たら雨予報だったから、天気予報はね外れるから見てく見てこうか今日は暖かいよ。そうですよね、上着いらないかも。暖かい、うん、誰だっけ、あのめちゃくちゃ日に焼けした、ゆっくり塗クリーム塗るやつ。ジャングルみたい。ハブに気をつけて。最近出始めたね、あったかくなって、ちょっとずつ。あれですね、駆除するとなんか3000円ぐらい。かぶれるから。すごい映える。映えますよ。ちょっと荒れてないですか？荒れてるかも。今日も荒れてるね。誰も近寄れないんじゃない？荒れてて誰も近寄れないハートロック。そっか、上から撮らないと入らないんだよね。そうなの。間近にやって、サーフィンに焼いてるね、この波ね。そう、反対側も綺麗なんだよね。すげえいいじゃん、なんか。サーフィン向き。ちょっと波強すぎるから、またリベンジ。飯食おう、飯。ってことはもうついここ。お昼ご飯、チェーハン。チェーハン4つでスープとご飯おかわり無料だから、エンドレス。これがね、取り出しです。これもね、おかわり自由なんでね。まずお茶碗に米を入れます。具材ね、全部ちょっとずつでいいと思うよ。ネギ、ささみ、パパイヤ、チンジ卵、紅生姜、タンタンの皮で、これをお茶漬けのタレに、ね、透き通った鶏だしを注ぐと。他は自由だから、じゃあ多めに入れちゃおう。これで食べると。え、食べるとこまで熱くない？はい、いただきます。なんでいっぱい入れちゃったんだろう。あ、うまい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 。なんで食わせるわけ。あ、熱いって。あ、白米おいしい。なんか香りがすごい。よし、食べてこう。鶏飯食べたら次はデザート、ラフォンテ。満腹じゃ。でも、別腹。あー、しなってら。あー、あー、すごい。俺多分ダメだな、これ。座りよ。やばいやばい。わー、揺れてる、揺れてる。怖っ。このブランコがいいんじゃん。お、ねねねね、これハリセンボンの日がいる。え、本当だ。すごいすごい。青さ。あ、青さ。うまいうまいうまい。候補が、これの反対岸の海か、空港の先にある綾丸岬っていう岬、180度ぐらい全部海が見えるみたいな、ちょっと高台と太平洋と東シナ海どっちも拝めるっていう絶景スポット。今候補が3つあるんだけど、どれ行きたい？全部行きましょう。綾丸牧場。で、この匂いはいるんじゃない？いた、奥にいる。お、来た来た、おいで。ね、北サンブラックね。おおおお、すごいね。これ見て、これ大トイレ。すごい。めっちゃ綺麗。お、綺麗じゃ、それなりに。いい感じ、いい感じ。ちょうどあのサンゴ礁の切れ目があって、そこ行ったら急に深くなる。
いい感じ、いい感じ。アイチーズ。映えるね。いいね、映える。よーく見たら海が見えるよ。レザークラフト。生きてるよ。脱皮中？あ、本当だ。脱皮中。脱皮中、失礼します。こっちが太平洋で、あっちがさっき倉崎とか行った東シナ海で、今サーファーがめちゃくちゃ波来てんだろうね、あそこ。写真もいいよ、これ撮った撮った。大浜海浜公園に夕日を、日没を見に来ました。逆に逆光すぎてわかんないな。エモいね。これいいな。はい、チーズ。ここら辺に貝殻とか落ちてます。あそこら辺、あそこら辺。これヤドカリの足跡がずっと。ほんとだ、ヤドカリ。かわいい足跡。あ、ヤドカリ来たよ。あ、出てきた。あ、隠れた。エモいわ。シーグラス。綺麗。でか。綺麗だ。すごい。単管乗ってる。単管乗ってる刺し盛り初めて。ね、豪華。私はいただきます。どうぞどうぞ。キビ、カンパチ、ホウボウか。これが選ぶチ。もう選ぶチ。もうなんか濃厚な人です、うん、あんま聞かないもんね、選ぶチとかもね。南国の魚は。